どこだろう、今至ったのは手を当ててからわからなくなる、名前のない涙がこぼれて体の壁がわからなくなる、世界は蜃気楼、揺らいで消えそう、飲み込まれて連れて行かれそう、重なった優しいぬくもりにしがみついたまま震えた、閉じた目に真昼の光線、キラキラ無数に散らばった、その中の一つと一つ、それだけ、こんなに今生きてるのに嘘みたい、手のひらで教えて、何もないあんなに抱えてた形を守る言葉の盾、残ってない弱くても持ってた、打ち切り開く